人がこの決勝戦に進んできました、はい、注目するポイントはどこでしょうか。そうですね、やはり両ハンドを使っていく松平と、フォアのね強打を得意とする大島の戦い、はい、そのどちらがその自分たちの特徴をね出せるかというところだと思うんですね。画面手前、これが松平です。最初のポイントを取りました。フォアハンド振っていきました松平。松平の特徴はどんなプレイヤーでしょうか。やはりあの以前はですねしゃがみ込みサーブから3球5球というところだったんですけど、もうそれをやめて今ではまあみんながやるようなねあのサーブをして、はい、そこから両ハンドで攻めていく、はい、最近はかなりあのフォアハンドもよく使うようになってきたように思いますね、やはり、ボールが変わって威力が出にくいということでフォアを少し対応しているというように思うんですけどね、はい、ネットイン。やはり張本君と一緒でね小さい時からの活躍する選手っていうのは、ブロックがものすごくいいんですよね、はい、そのブロックカウンターを武器に松平はこれまで世界卓球も8回出場しています。そして去年の選考会で松平は優勝して世界卓球のマレーシア大会に出場しました。この大島もそのマレーシア大会出ていました。39年ぶりの日本男子銀メダル獲得、決勝進出を果たしました。今度は来年世界卓球は個人戦と団体戦を交互に行います。来年は個人戦、その出場権をかけた選考会です。今度は松平の打球がオーバーになりました。大島はこのフォアハンドの威力、パワー、そして身体能力の高さに定評があります。松平が25歳、大島22歳、共に早稲田大学出身で、共に女性誌の特集を組まれたことがあるという、まあ、なかなかそういう共通点もある2人ですが、女性人気も高い選手なんですよね。そうですね。そしてここは松平決めていきました。まあ、卓球界代表する2人イケメンなんでね、ただ川野さん、去年は選考会に勝った松平はその世界卓球団体戦で出番がグループリーグだけでした。まあ、悔しい思いもあったでしょうね。そうですね、やはりオリンピックもね番外でしたから、このあたりでね、もう一度戻りたいという気持ちは強いと思うんですよね。7対3、松平リード。ここで大島がまた差を詰めてきました。そのリオオリンピックに出られなかったという意味では悔しい思いをしたの2人とも一緒です。早くも東京オリンピックに向けての戦いが始まっています。そのためにこの世界卓球に出てしっかりアピールしたいところ。あ、ここで大島3連続ポイント、2点差とします。松平の方ができるだけ台に近づいて戦いたいという気持ちは強いと思いますね、はい、大島は後ろからも卓球ができますので、まあ中陣ぐらいから卓球しようというところだと思いますね、はい、松平選手は今のように少し無理をしてでも前について、早い打球点で攻めていきたいというところだと思います、これで1点差になりました。かなり松平選手の方が積極的に攻めているように思いますね、松平が得点して大きな声を出しました。非常にこの両者気持ちのこもったこの決勝戦、8対6、松平2ポイントリード。
もう回り込んでのフォアハンドストレート打ち抜きました。攻めが早いですよね。はい、その意図は何でしょうか。まあ、早く攻めて、大島の卓球をさせないようにしたいというところじゃないですか。相手の良さを出させない。はい、カウンター、ここは止めきていません。大島がパワフルに打ち抜きました。ラリーがこう長引くと大島だと思うんですね、はい、ですからラリーが長引かないうちに決着をつけたいというのが松平だと思います。そこで勝負したい松平、はいはい、9対7さあここでまた大島1点差です。9対8どちらがこの第1ゲームを取るか。卓球の1ゲームは11点先取。大島もレシーブを思い切っていきました。しかし松平がこれでゲームポイント。この1ゲーム目は松平の方がサーブがよく効いてますね。よって流れも今松平と言っていいでしょうか。ただ2点差です。大島追いつきたい。台上の短いボールの押しを大島打っていきましたがオーバー。第1ゲームは松平健太が取っています。さあ第1ゲームは松平の流れという話でしたが、大島としてはこの後どんなことをしていけばいいんでしょうか。そうですね、やはりサーブを効かせたいですよね。でも準決勝よりは松平にうまくレシーブされているように思います、はい、ですからサーブのコースいろいろと散りばめる、あるいは長いサーブを入れていくというところから勝機を見つけたいですよね。